皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、石破政権及び岩屋外務大臣美中派としてインターネット上で大炎上している件について解説していきます。事の発端は、岩屋外務大臣が中国を訪れ、中国人訪日客向けの10年ビザを新しく作り、中国との往来をもっともっと活発にしようとアピールしたことです。しかし、今の時期どういった国際政治の状況かといえば、アメリカではバイデン大統領からトランプ大統領へと移行するその前の段階であり、トランプ氏と日本政府との間に密接な関係を築くことが全くできていないことが指摘されています。例えば、石破総理はトランプ氏と未だに二人っきりでの会談を行うことができていません。むしろ、今は民間人である安倍昭恵氏が食事を共にしたぐらいで、総理大臣及び閣僚らも含めて、誰もトランプ氏との良い交友関係を築くことができていません。日米関係というのは日本の政治上最も基本的に大事にしている部分で、ここが揺らいでいるにもかかわらず、中国との関係を重視するかのような姿勢を示すことは、外交方針の第一原則から言ってもおかしな行動です。そういった日本の外交方針の大原則から言ってもおかしな行動をしている石破政権のわけですが、具体的には何をしたのかについて記事を見ていきましょう。中国人訪日客に10年ビザ新設。期間中何度も利用化。高所得者ら想定で経済効果期待。岩屋外相は北京で開いた閣僚級の日中ハイレベル人的文化交流対話で、中国人が観光目的で訪日する際に必要な短期滞在ビザに関し、10年間何度も利用できる数字ビザを新設すると明らかにした。これまでは5年有効が最長だった。日本政府は発給対象に高所得者らを想定しており、訪日客の往来増加による経済効果に期待する。合わせて10年有効のビザを申請できる親族の範囲を拡大。高齢者単独の個人観光用ビザについては、提出を求めていた在職証明書を不要とする。団体観光向けビザも緩和し、滞在可能日数に関して、これまでの15日以内とは別に30日以内を創設する。いずれも中国政府が11月に日本人への短期滞在ビザの免除措置を再開したのを受けた措置で、準備が整い次第開始する。さて、そんな日本政府の中国に対する優遇措置の発表だったわけですが、中国側はだからなんだみたいな感じでこんな話をしています。V は気象観測目的。中国外務省報道官が設置認める。合理的で合法的。中国外務省のモーネ報道官は、沖縄県与那国島南方の日本の排他的経済水域 EEZ 内で新たに確認された部位について、中国側が中国の管轄海域に設置した部位は気象観測の目的で使うものだと述べた。中国側が設置したものであると認めた形だ。報道官は部位の設置について合理的であり合法的だと主張した。岩屋外相は訪問先の北京で中国の王毅共産党政治局員兼外相と会談した際に、部位の即時撤去を求めた。岩屋氏によると、会談でこうした行為は受け入れられず、日中関係にマイナスな影響しかないと抗議した。岩屋氏によると、V は外観から見ると、設置から一定期間が経過している可能性があるという。この2つの記事から言えることは、岩屋氏が中国に対する優遇措置を発表したのに対して、中国は全く何も感じていないということです。一方的に中国が利益を得るというのも一つ押さえておかなければならないでしょう。動画の冒頭でまず日本政治の基本原則として、日米関係を大事にしなければならないという話をしました。なぜ中国に対してはアメリカほど友好関係を築けないかといえば、そもそも論として中国は日本に対して別に友好関係を求めているわけではありません。彼らにとっては韓国と同じく自分たちにとって日本をいかにして踏み台にするかといった擁日という考えを持っていますから、何か恩の貸し借りのような関係は成り立たず、日本が何か中国に対して恩恵を与えるようなことをすれば、彼らにとってはありがたく使わせてもらう、ただそれだけの話で、何かお返しをしなきゃみたいな考え方をするわけではありません。例えば今回の記事ではありませんが、中国各地で日本人学校に対する襲撃を匂わすような
書き込みなどについては中国では検閲されないといった問題があります。日本人学校では中国に対するスパイ要請がされているんだ。こういった日本人学校はさっさと叩き潰せみたいなことをどんなに書き連ねても検閲の厳しい中国において放置されているというのは非常に大きな問題です。そして実際に亡くなる事件なども発生しました。そのために日本政府は日本人学校に対する安全防護策を強化するために予算を組み、例えば送迎バスを日本政府側が国民の税金を使って自分たちで用意し、それを運用するといったことを行い始めました。そして外務省の通達でも日本人が中国国内で日本語を使っていると、それを理由として犯罪に巻き込まれる危険性があり、そのリスクを念頭に行動してくださいと呼びかけています。つまり日本人にとって中国の地というのは非常に危険ですよということをはっきりと述べているようなものです。ただし渡航制限などをかけているわけではありません。中国においては情勢が一気に変わり、反日無罪を理由とした日本人向け犯罪といったものが起こりうるということがはっきりと述べていつつも、渡航制限をかけないというのは私はちょっと奇妙な動きだと思います。そしてちょっと冒頭の記事でご紹介したビザについての話をしましょう。まず第一に、現在の訪日観光客は非常に好調で、今年もまた多くの訪日客が日本に訪れました。しかしこれは同時にオーバーツーリズム、観光客多すぎ問題を引き起こしています。海外からやってくる観光客は東京、富士山、京都、大阪といった非常に限られた地域に集中的にやってくることによって、もともと住んでいた人たちの生活を悪化させる大きな要因となっています。しかも韓国や中国からやってくる人の場合だと、またそれに一つ大きな問題を付け加えている部分があります。例えば観光目的ですよという短期滞在において犯罪を犯して帰っていく人たち、もしくは日本にやってきているんだけれども日本の法人にお金を落とさない形で旅行して帰っていくような人たちもいます。やり方としては犯罪のことについてはそのままのことで、集中的に犯罪行為を行った上でさっさと逃げ帰っていけば日本の警察に捕まらないということです。もう一つお金の面で言えば、日本にやってきて事前にアプリなどでタクシーを呼びます。しかしそのタクシーは日本の会社のものではなくて中国人が個人的にやっているもの、それらをアプリ上の決済を通してお金を支払い、日本には一切お金の落とさない形にします。これは白タク営業といって違法行為なのですが、お金のやり取りはアプリ上で全て完結していますから、お金のやり取りを警察が外側から見ることはなかなか摘発対象としては発見しづらいものです。その上で民泊を利用するんだけど、その民泊もまた違法なもので、本来であれば規制対象となっているようなところでもそもそも届けなんかしないものですから、入れ替わり立ち替わり毎日のように観光客が一般の賃貸マンションなどをホテル代わりにして利用するなどといった話もよく聞くものです。そしてこれもまたアプリ上での決済を済ますものですから、日本の税務署にお金が行くようなことはありません。こうしたアプリ上での決済で全てを済ますような形での経済圏といったものは日本の国内で使われていることが多く、それは当然のように税務署の目の届かないところでの経済活動です。またこれには表だけの世界ではなく裏の世界と呼ばれるような部分でもお金がうごめいています。例えば中国人向けの性風俗店などは日本人お断りのような形で運用されていたりもします。中国からやってきて、そして中国人の運転手、中国人の泊まる場所を確保し、その上で性風俗も遊び、それら回っている全ての行動に日本に対するお金が落ちてこない構造といったものが定着してしまうわけです。またインターネット上ではそうした問題ではなく、もっと別の話題、例えば中国人が大量にやってくればそれらの人たちによって日本の社会保険が乗っ取られただ乗りされてしまうといったことを訴える人たちがたくさんいます。ただしこの点については今回のビザにおいてはちょっとまた別の問題です。例えば10年間何度でも出入りできますよというビザについてはあくまでも観光ビザなので、このビザを得たから日本の国保に加入して高額医療制度を使って何百万円単位の治療を非常に安い値段で利用できるというわけではないのです。それはまた別の問題として存在します。もうそもそも最初から日本にやってくるのは、もしくは家族を呼び寄せるための一つの手段として
日本に長期滞在し、それをもって国保に加入して3割負担や高額医療制度を駆使することによって、中国であれば数百万数千万円かかるような治療費を日本で大幅に割安価格で利用しようというものです。こうした問題は中国人だからではなく、もう外国人全体に対する抜け穴がめちゃくちゃ多いですよという問題を示しているものであり、まず観光客でやってくる人たちは料金の踏み倒しができないようにお金を支払いできますかというのを最初に確認すべきで、そのためにはクレジットカードの決済といったものをちゃんと手段として押さえておく必要があります。これはアメリカなどでもありますが、アメリカで医療を受ける際には最初に払えるか払えないかといったところを非常に強く念押しされた上で、カード決済を強いられるといったことをよく聞くものです。そこで払えないとなれば、じゃあ出てってと言われるぐらいのちょっと厳しさといったものも日本は学ばなければなりません。というのも、旅行客が後で何とかするからといった形でその場での治療を終えた後、結局お金を払わないまま踏み倒すといった例は日本全国各地で報告されています。相手が海外にもう帰った後であれば、どんなに請求をしても相手が無視すれば回収できないといったことは実際に起きており、ある程度の厳しさを持って対応する必要があるでしょう。また、ちょっと記事の話に戻って、10年間何度も利用できるというようなビザについて言っても、政府は高所得者らを対象に想定していると言っていますが、本当にそうなのかについては、そもそも疑問があるわけで、その高所得者というのもどのくらいの水準を示しているかは全くわかりません。そこで出された書類が本当に正しいものかどうか、日本政府側に調査能力があるのか、ない場合は中国政府にこの人資産が1億あると言っているけど本当にそうなのか、調べてほしいといった要望が果たして中国当局と連絡が密にできるのか、そういったあたりも結構疑問です。いずれにしても日本と中国との間にはかなりのアンバランスさがあります。日本人は中国の不動産を完全に所有することはできないのに、中国人は日本で不動産を自分のものとして完全に掌握することができます。こういった不均衡といったものがある以上は、少なくとも中国に対しては非常に厳しく当たるぐらいの方が私はバランスとしては取れると思います。アメリカとの関係を築くこともできないのに、中国に対しては優遇策を打ち出すというこのアンバランスさもまた政府への批判が高まる理由でもありますし、また岩谷大臣について言えばIR カジノ法関連での中国企業からの献金疑惑といったものも言われている人物ですから、このような人物をそもそもこのポストに当てたというのも疑問な上に今回の動きなわけですから、大きな批判を集めるというのも当然の成り行きだと私は思います。皆さんは現在の石破政権もしくは岩谷氏の外交についてどのようなことを思われるでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは動画は最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。